乗客の皆様にお伝えします。本日アバランチと名乗る反神羅組織による魔航路爆破予告声明に関わる特別警戒態勢の影響によりダイヤが大幅に乱れての運行となっております。4番街駅には定刻より遅れての到着予定となります。ターゲットは5番マコール。駅からは市街地の裏道を抜けて、マコール内に入っちまえば、あとは1番と同じ。魔法だまりを目指す。派手にドカンとかましてやるぜ。JC とウェッジの分まで俺らでやり遂げる。あ。目立つか。お前らはここにいる。クラウド、まもなく ID スキャニングエリアを通過します。最初の関門だ。楽勝だろ。大丈夫だって分かってるんだけど落ち着かないね。隣の車両見てきてもらってもいい？少し心配なんだ。どういう意味だ？バレット、作戦の前はピリピリしてるからお客さんたち怖がってるかも。放っておけ。そう言わずに、私は大丈夫だから。ああ、すぐ戻る。ありがとう。クラウド、落ち着いてるね。元ソルジャーだからな。まあ、慣れだ。頼もしい。擁護するのか。いい迷惑だ。アバランチなんて。ああ、爆破予告でどこの営業所も大混乱で現場では悲鳴が上がってる。だけど私は、いや、神羅社員は戦うよ。魔航路を止めたりするもんか。なんだ、文句あるか。文句だと？んなもん。特にない。ふっ。はっ、この。あんたはどっしり構えてろ。チャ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 ンチャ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 ンだ。体制を発動。手配 ID の疑いあり。後部車両より車両チェック並びに隔離準備を開始します。大変。お前ら早く来い。
外す。車両ロックシステムの起動を開始する。この車両を確認。とにかく前の車両に。さっきもなんじゃねえ。前の車両に行け。ここしよう。助かりてえならとっとと行け。はい。クラウド、車両ロックシステムを起動中。まもなくこの車両は確認されます。止めよう。ほら、早く逃げて。どういうつもりだ。そこならきっと安全だから。私は神羅社員だ。敵だろ。敵じゃない。みんなを守りたいの。お願い。こっちは私が面倒見る。守るから。キリがないな。手配 ID 取り者3名の隔離を確認。相当フェーズに行きます。ソルジャー様の言う通りってか。仕方ない。駅は包囲されているはずだ。飛び降りよう。マジか。速度を落とせばいい。それビックスのプランいいな。行けるか。大丈夫。連携しよう。私に任せて。クロ、よろしくね。そこだ。頼む。頑張るね。とどろけ。きっとマレットだよ。痛快。相当フェイズをかいくぐるとはな。はっ、しぶといネズミだ。3匹目は生かしているだろうな。捕捉済みです。2匹と合流させろ。はっ、了解しました。よし、やっちゃおう。この
じゃあね。覚悟して畳みかける。勝負あり。下がって当てる。邪魔だ。届く。消えろ。次に備える。うん、分かってる。プラン E だ。聞こう。予定通り行ってりゃプラン A。 こいつは駅からまっとうに魔航路を目指すルートだ。今は予定から外れちまったが抜かりはねえ。オプションを準備してあんのよ。魔航路から近い順にプラン B、C、D とな。いくつあるんだ。E までギリギリか。あついてるぜ。私たちが乗ったのはメインピラーと4番街をつなぐ4番街線。今いるここは隣の5番マコーロ線だね。まずは線路沿いにマコーロ方面に進むぞ。ただし駅までは行かねえ。途中で別の道に入る。マコーロ近くの駅はどこもやべえくらい警戒されてるからな。あっちだね。五番街の仲間が目印をつけてる。心配はいらねえ。行けるぜ、行ける。俺の勘がそう言ってるぜ。はい、クライマックスに備えて少々前倒しで開始しております。無論最後はプレジデントのお考え通りに。ええ、お任せください。では、失礼します。解析室よりデータ分析は順調とのことです。ただ被害が想定より大きく、このままでは、お前たちの仕事は何だ。過ぎたことをわめき立てることか。被害だと、それがどうした。所詮は使い捨ての駒。駒が足りんというなら三番街からでも呼びつければいいだろう。少しは頭を使って先回りできんのか。
部下が無能だと苦労する。その点プレジデントは幸運だ。この俺様がいるからな。目印は神羅の犬の絵だ。壁、気にしとく。犬？中堅スタンプ。奴の鼻が向いてる方に五番魔航路への道が続いてんだ。信号の色も見落とすな。青が俺たちの進行方法だ。信号の先だぜ。ごぼこにしてやるぜ。嫌なら逃げなさい。どうってことない。信号の色をちゃんと見とけよ。ビックスが上にいる。ジェシーとやるはずだった仕事だから一人で手こずってるはずだ。早く行ってやらねえと。
あったぜ。こいつの鼻に頼る。スタンプの鼻が向いてる方が行くべき道。目印の通りに進もう。
鼻の向き確認しろ。上手にかけてるね。ああ、行きつかねえ感じがよく出てるぜ。見て、シンラも一応駆除してたみたい。やる気は無視か。どうせまたすぐ湧いてくる。適当に終わらせて帰るぞ。確認しとくぞ。近くに使われてねえ車両基地がある。そこが目指す場所だ。着いた後は隠し通路がある。アバランチの戦闘データは十分な量が取れたと報告が。何度も同じことを言わせるな。報告など聞いて何になる。それは部隊との戦争を忘れたか。敵を侮れば傷つくのは神羅の名声だ。歯向かう者は徹底的に完膚なきまでに叩く。それが神羅のやり方ではないのかね。ですが貴様はここの連中と一緒に仲良く職を失いたいらしいな。E区画にある大型実験機を起動させます。手配を急げ。これでまた俺様の功績が増えそうだな。がシンラの犬がいるぜ。鼻の向き間違えんなよ。
死なないぞ。負けるわけがねえ。バレットってば。おい、こっちじゃねえ。あとは本当にスタンプが嫌いだよね。スタンプは悪くねえよ。あれを中堅だ、犬の鏡だと持ち上げんのが気持ち悪くてしょうがねえ。スタンプかわいそう。マリンの絵本を思い出すぜ。バカでかい迷路に閉じ込められるやつ。進んでも進んでも壁で。壊せばいい。バレットと同じこと言ってる。取り消す。何が不満だよ。すぐ隠し通路か。プラン B、 なかなかいい感じじゃねえの。どうだ元ソルジャーさんよ。ビークスが考えたんだろう。俺の意見も入ってるぜ。慎重に進む。どういう意味だそれ。
警備多いね。妙だな。中堅スタッフを探せ。隠し通路を教えてくれるぜ。これか。ん？離れろ。どけどけ
ついていく。私に任せて。おう、任せとけ。煩わしい。解析室の報告では戦闘中に異常値が検出され、直後通信が途絶したとのことです。異常値だと？貴様らの整備が甘かった言い訳なら。いえ、分析モジュールは正常に作動していたようです。状況から考えて観測対象がこちらの予測値を超えたとしか。ポイント E の監視機器は全滅です。プレジデントです。はいはい、問題はありません。
むしろ面白いデータが取れそうでして。はい、承知しております。ネズミの行き先は分かっておる。整備不良でないと言い張るなら地球異常地の原因を探れ。間に合わなければ前線に送ってその身で観測させる。そう怖がるな。俺様は優しいぞ。有能な部下にはな。ガッハッハ。通路はコンテナの向こうだな。隙間通ってくぞ。大丈夫？一番マコロでもさっきみたいな大きな機械と戦った？おお、サソリみてえなやつとかな。さっきのは、さっきの例えるならなんだ？例えなくていい。情報通りだ。これで降りるぞ。この先はちっとばかし面倒だぜ。今さら。